皆さんこんにちは、ダイタラです。電波人気の RPG やりましょうか。さて、電波人気の RPG、 またね、あれが来ました。大変なやつ来た。釣りチャレンジまたかよーということで、魚釣りましょうってことなんですけど、釣りチャレンジやるときは、120分のね、無限がないとやる気が出ないので今日はとりあえず、無限にまず、無限稼ぐために7周回かなやろうと思います。じゃあちょっとまず1戦目からいきますか。まあ海賊ウッキーが俺は一番出ると個人的に思ってるので、ウッキーチャレンジやっていきましょう。まあ前回もね、釣りチャレンジの時もうこれやったんですよ。スタミナ無限欲しいよって言ってやったところ、どれぐらいやったかな。ちょっとなんか人数少ないなどれぐらいやったかな。なんかスタミナ8か9使って予約出たのかな。でも結構運いいみたいで、それもだから多分もっとやんなきゃ出ないと思うので、ちょっとね、時間をかけて攻略できる気持ちでやっていきましょう。出ない。さて、スタミナを5使い切りました。今これで、出なかったら5時間後にまたお会いしましょうという展開なんですけど、出るっしょさすがに。一応ちょっとね、またあのなんだろう、太陽頭作る要因ね、あれ丸かこの一番左のやつ、火を飲む丸かわかんないんですけど連れてきてますね。三角形の子たちとか連れてきてますので、ちょっとまたね、出征していきましょう。出ませんでしたねダメかも。さあ、これが最後の青いやつ。えいえいうるるるるる。5時間後またやろう。さて、あの後からまた5時間いや6時間12時間ぐらい経過してます。おはようございます。ということでね、スタミナが良くしたので、ちょっとねまた集めていきましょうか集めていこうと、無限出しに行きましょうか。さあ、今回は無限が出ないかも、出ないかも、出なかったです。まあね、なんかみんなのね、幸せと稼ぎ、太陽を作るための幸せと稼ぎもね、並行してやってますので、並行しながら頑張っていきましょうか。よし出るまで何週かかんだろうな。今回なんか10回ぐらい出ないかも、数日かかるかも。釣りチャレまでに出てほしい。さて、これがついに5回目です。やばいっす。出ません、皆さん助けてください助けてください。やばいかもしれないです、このままじゃ。ねえ、出てくれ、頼む。メンツは、でも結構ね、好感度と幸せと稼ぎはね、はかどって、いろんなキャラクターをね、どんどん入れ替えております。いいことだ。出世がはかどりそうですがね。でも出ません。さあ、ラストチャレンジ。これダメだったらまた5時間待たなきゃいけないからね、頼むよ。多分5時間はもう待ちたくない。お願いします。ジュズおめでとう、レベルアップ。さあ、うわあ、来た、無限、よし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 よかったー、これで釣りチャレできる。よかった。釣りチャレするまでに何時間準備かかんねんって話を。スタミナ今ゼロだよねえ、えぐー。なんかどうせダメなんだろうなーの精神でやってたんですけど、なんかいけてしまうと逆にビビるよねなんか出ないだろうなーってノリでやってたら出るんすよー。最高すぎる。スタミナ無限って今後なんかちょっとアップで入ったみたいで、スタミナを使おうと思ったタイミングでなんか出るらしいですよね。消費されるらしいですよね。めちゃくちゃいいアップデだと思います。よし、じゃあちょっとね、釣りはねマジで関係ないので、あの幸せ度上がってない子たちを手持ちに加えておきましょうか。では釣りチャレンジ行きましょうか。皆様、さあ釣りチャレンジ今回はどんな感じなんでしょうか。今までと違うのかな。さて、行ってみましょうか。スタミナ無限になりました。あ、使われた、勘弁してくれ。行ってきます。また5まであんのかなめちゃくちゃな感じでやんないでよ。ほんと魚釣ります。はい、お願いします。川、追い川6匹釣ってこい。なんか釣りチャレマジで難しいからさ、難易度下方修正してほしいよね、正直言って。マジでマジで頼むよ。80個ぐらい。よし。ではでは行ってきましょうか。追い川だっけ？どんなサイズ感だろう。
及川くん、ちっちゃいやつかな。へい、まあ、釣ってみようか。このサイズ感だったらいっぱいいるから、多分こいつじゃね。へい、釣りの仕方忘れた。釣れた。はい、及川、オッケー。で、このちっちゃいサイズのやつが全部及川だと思っていきましょう。今日は大量よ。よかったじゃん。釣り堀とか行きたいよね。なんか昔行ったことあるんだけど、楽しいんだよ、釣り堀って。何が楽しいって、いっぱい釣れるんだよ。当たり前だ。そう、入れ食いなんだよ、釣り堀って割と。魚がさ、絶対いるから。おもろいんだよ。海とかさ、川とか湖で釣りするとさ、やっぱ釣れないことあるからさ。いや、だったらやっぱ釣れた方がおもろいよね、みたいなとこある。これ違う魚臭いか。ねえ。あれ、及川だった。見る目がない男。どうも、ダイダラです。よし。でも、及川しか釣れないけど大丈夫。及川以外の魚いる？この世界に。ねえ。でも、及川でしょ？え、ここ5匹釣れたけど。え、やば。めちゃめちゃ簡単、イージーじゃん。うん。元気してるか？畜生全然釣れて、魚がいるのか？いる、いない論争出てます。いるよ、いっぱい。これ違う魚っぽくない？なんか長細くない？うい。ほら、違う魚だ。スタミナがあるぞ、こいつ。根性がある。何これ？ニジマス！ニジマスもいるんだね。オイカはニジマス。見た目の違いがちょっといまいちわかんないな。何これ？フナ！オイカはニジマス、フナ。うわ、なんかいっぱい魚いる。どれがどれかマジでわかんねえ。ちっちゃいやつが多分おいかわくんでしょ。あ、これ違うわ。これニジマス臭くね。めっちゃ暴れんじゃん、こいつ。暴れんな、暴れんな、ニジマス。まあ、経験値高いから、いいかな。多分最初のエリアあたりに多分いるのかな。ちっちゃい魚。これじゃね、おいかわ。おいかわさん、あと一匹だよね、多分。よし。次、船釣ってこいとかが違う。なんだこれ。ニジマスか、これ。へい。ニジマス。あ、釣りレベル39です。だいぶ上がってきた。及川釣れなくなった。困る。これ及川だろ。はい。よいしょい。オッケー、及川。さあ、及川6匹釣れましたね。オッケー。それ1面終わりです。おお、及川釣っとるな。よし、チャレンジレベル1クリアだ。福引き券5個マジでいいじゃん。船10匹だぜって。しんど。10匹が、フナってなんかちょっとふっくらしてたよな、少し魚影が。ねえ、これフナだと思うよ。これ系を釣っていけばいいのかな、多分。違うかも、オイカワ？え、オイカワだ、わかんねえ。はぁ、目が、俺見る目ないからさ、どれがフナかわかんねえわ。ちょっと、見て、レア魚いた。これなんだろう、マンボウ。いや、海じゃねえ、川だよな、ここ。なんだろう、レア魚今回。いや、全然見て、ヒットポイント減らない。これちょっと、え、やばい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 。こんな減らないことある？俺、レベル39よ。で、結構、あれ、なんか、釣りポイントで交換できる釣り竿を使ってんだけどな。でも全然暴れねえわ、こいつ。なんだ、これドラード !1 メーターあるぞ。やば。バケモン釣れたぜ、バケモン。いいね。こういうバケモンが釣れるのは。お、フナ釣れたー。よし。さあ、フナ、あと9匹ですね。まあ、今回で多分無理だと思うので、じっくりやっていきましょうか。なんか、下のエリアに、多分、及川がいっぱいいて、こっちのね、左上のエリアにはね、フナがたくさんいるんだろうなっていう感じだね。フナも一発で釣れるからね、釣りやすい魚ではあるかも。これ。あ、終わっちゃう。さあ、終了。フナ4匹。あと6匹だな。オッケーオッケー。まあ、今回スタミナ10を使って無限のチケットゲットできましたんで、まあ、10未満でクリアできたらいいのかな。10だから5未満でクリアしたら損。でもね、割と慣れてきたから釣り、何回でクリアできるのかっていうチェックにはいいかもね。さあ、2回目行ってきます。さあ、船釣りましょう、頑張って。お、終わっちゃった。やばい、2回目、いつの間にか。9匹釣って、あと1匹だ。
5分間無心で釣り続けてた。2回目終わり。意外と及川が釣れる。そらそうだ。船がね、あんまいないんだよね。船だと思ったら及川ってパターンがめっちゃある。では3回目いきましょうか。3回目スタミナ6消費、まあ6時間分ですね、今のパワーは。いきましょうか。6時間パワーでいこう。まあ、船だいたいやっぱ体感で言うとこの左のエリア、こっちだと釣れやすい。でも結構ここのあたりは及川さんもよく釣れるね。な、左上のね、この辺のエリアでよく釣れるかもって感じ。よいしょ。多分この次ニジマスだろうな。ニジマス、ニジマス、ニジマスいらないので追い返して、よっしゃい。これ船でしょ、さすがに。オッケー、終わった。さあ戻ろうか。でこの次だわ、ニジマス。でその次にレア魚かな。でもちょっと今回のステージね、俺結構ぐるっと回ってるんですけど、レア魚最初の1回だけでしかまだ見てません。マジでやばいかもしれません。おやおや、船釣ってるね。オッケー、スリーポイント、嬉しいね。10匹だよ。ニジマス10匹もしんどくないか。もう本当にこのゲームバカ。よし、じゃあ頑張りましょうか。さあニジマスの特徴としては、あ、合わせの餌だね。細長いですね、基本的に。だからこれとかですね、多分ちょっと細長いやつ。魚影がちょっと細い、痩せすぎ、痩せ型、うん、痩せすぎの人ですね。あ、適当には釣れませんので注意しましょう。やばい、船と及川のせいで A ボタン長押しで釣れてたからさ、さっきまで。その癖が出てる。あ、出た、知らない魚影来た。これなんだろう、これ釣ってみようぜ、せっかくだし。えい、ちゃんと連打ね。釣りするときは A ボタン連打忘れないでほしい。おもすると早っ。これブラックバスだ。ブラックバスかも、もしかしたら。4つ目の試練は振動と、ほら出た出た出た。これさっきのやつだね、でかいやつ。まあ、こいつ後回しにしようか。よし、もうレア魚は今興味ないからね。ちょっと A ボタン連打、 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 A ボタン連打。 OK、 さあ連打で釣ってニジマスくん、あと9匹。経験値めっちゃもらえるからレベル40いきそうだね、釣りレベル。うわ、激渋だったな今回。さあ3回目も終わり。ニジマス1匹しか釣れんかった、あの後やばすぎる。あと9匹。はい、では4回目いきましょうか。4回目スタミナ8分ですね、頑張りましょうかね。まあスタミナ無限あるのでね、うん、やめれないっていうのが一番の難点です。休憩すると時間がもったいない。なんで2時間ぶっぱでいきましょう、頑張って。お、釣りレベルが40になったよっていうことで、40になったらなんかある？一人前釣りの人、さっきも一人前だったっけ。わかんねえ。まあ、一人前ってことで僕は。ありがとうございます皆さん。早いの食いつきが、びっくりした今ね。さあこれでニジマス、オッケー、釣れた。あと何匹だ、9匹だったよね今回は。あと6匹。いやー、ダメだ、最後にこいつ釣ろね。まあね、言うてニジマスはね割と出ないな本当に。今回はね6匹釣れたんですけど、うわ、ブダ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 、こいつ暴れんの。俺さっきの金ピカのやつ、これわかんねえ、めっちゃ暴れる、暴れん坊将軍かもしんない。引くほど暴れるけどこいつねえ。全然釣れねえ。あ、だけど金ピカのやつだ、暴れんのそんなに。さてあと3匹か。ダメだ、あと3匹だった。よし、さあ4回目終わり。はい、というわけで5回目いきましょうか。まあ、5回目どうだろうね。これ多分 10回ぐらいで終わりそう今回。なんかレア魚が思ったより今回いないってのが多分ある。で、ニジマスいねえ。終わりだ。あー、もう終わりだ。やばい、今回ねえ、なんか2、3匹釣れば終わるはずだったのに、
ねえ、ニジマス全然いなかった。悲しいよ俺は。ブラックバス一匹しか釣れんかったで、今回8匹。じゃあ、あと2匹です。頑張りましょう。さあ、スタミナはこれで10消費、5回飛びました。今回ね、無限チケット出すのに、スタミナ消費10したんですけど、やっぱ、お得でしたね。やっぱ、無限回るべきだわ。はい、では、6回目行きましょうか。だいたい予想は10回だと思ってるので、俺。クリアまで。うん、10回。5分10回だよ。重いか。開いた。出ると嬉しい。さあ、これでニジマスくんが9匹目ですね。この初回の時にね、パッと出てくれたら一旦楽なんだけど、ニジマス。フナとオイカワはね、見た目の違い俺は分からなかったけど、まあでも一瞬で釣れるんで、レベル高かったらペッてしてポッて釣れるから、ペッてしてポッ、ねえ、もう言葉が適当すぎる。よし、あ、ブラックバスくんだ。釣っちゃうか。ん？違う。ピラニア？え、なんか、やばいな。ブラックバスとピラニアの違いが分かんなかった、今。魚影が。え、どっちも同じ白系だよね。白のちっちゃいやつだったよね。違うかな？まあ、いいか。まあ、どうせレアなやつ出たら全部するしな。レアなやつって多分1匹しか出ないから。同じ世界に。だから、なるべく、ねえ、釣って潰しておかないと次のが湧かないんだよね。さあ、ラストニジマス。え、次どっちだろう。ブラックバスかな、ピラニアかな。いっちゃん最後絶対あの金ピカだと思うんだよね。金ピカ5匹ぐらい釣ってこいとか、ね、絶対バカだよ。さあ、釣りチャレンジはね、大体ね、3回4つ目ぐらいまでやればいいかなといつも思うんですけど、今回は何くれるかな。3つ目大体装備だよね。お魚ブラックバス8匹だぜって。ブラックバスか、8匹か。しかもさあ、お魚服ですね。あれ、これって前ももらわんかったっけ。いや、違う服か。お魚水浸しボディと、水浸し耐性ですね。水浸しボディは相手が攻撃された時に相手を水浸しにしたりとかする、びちゃびちゃにする技ですよね。いいんじゃないですか、知らんけど。よし、じゃあちょっと今からはレア魚オンリー探し会行きましょうか。レア魚、レア魚、レア魚探しましょう。レア魚なー、いたいたいた。あ、いきなり痛くね、これ。俺の勝ちでは。よし、でピラニアかブラックバスかどっちかわからないのか、ちょっとあれだけど、これどっち、ピラニアかな、これ。ちょっと自己紹介してもらっていいですか。ピラニアだった。やべえ、罠見てた魚いるぞ、ちょっと。今回。まあいいか。レア魚は、レアポイント。だいたいこの右上のこのあたり、上の魚、上の上流あたりにいるので、いつもね。よいしょ。このあたりをうろちょろしとけば、釣って、次の魚っていうのを一生繰り返しとけば、いつか終わることでしょう。よし。ブラックバス 1ブラぐらい行きたい。はい、これはブラックバスなんだ。ちょっとピラニアより魚影でかいかぐらいだよ。よし、何匹だったっけ。忘れちゃったけど、ね、8匹だったっけ。なかなかバカな数字だよね、8匹って、ね、じゃあ8、あと7匹頑張りましょうか。今回の回であと1匹ぐらい釣りたいな。まあ、もう終わってまう。あと6秒、あと1魚影ぐらいおらんか。いやー、いないー。よし、まあまあまあ、2匹釣れました。ちなみにあと6匹かー。大変だね、6匹は。よし、じゃあちょっと、まあ多分ね、いつもと同じだったら 4回目のチャレンジ攻略すると釣りポイントもらえます。釣りポイントいる方はやりましょう。さあ、釣りチャレンジ7回目いきましょうか。頑張りまーす。さあ、今回でブラックバス、まあ、4匹ぐらいかな、多分釣れて。5分間で。頑張ればね。運が良ければ4匹ぐらい釣れるはず。やばいな。金ピカの魚がでも全然出てこないよね、さっきから。あいつ釣ってこいって言われても。まあ、運ゲーだと思ってるから、レア魚は。本当に。金魚、金ピカ魚が多分出にくいんだろうな。これ多分ピラニアだな。くっそ、幸先悪いな。頑張ろうか。
渋いなー。さあ今現在4匹ですね。今回の5分間フルフルで使ってレア魚合計6匹釣れたんですよね。222っていう感じで、うん、渋い。では8回目いきましょうか。大変だ。スタミナ16。ちょっと待って、俺今回予想10だけど、これ今のペースだと終わらない。マジでどうしよう。ニジマスで時間かかりすぎたな。んー、やっぱね、5分間で2匹ぐらいのペースだな毎回。ガチどうしよう。6匹釣ってる。あと2匹です。頑張りましょうか。さあ8回目終了。さあ多分9回目だよね。回数間違ってるかもしれないけどね。まあ無限だからまあいいんだけどね。さあ9回目、今回でブラックバスを終わらせたいっすね。とりあえず4回目でもらえる報酬は何なのか。まあ多分ね、釣りポイントだと思うんですけど、まあ釣りポイント今のところでも正直釣りポイント貯めても何もないので、うん、特にいいことないかもしれないんですけど。ね、まあ、もらえるものはもらっときましょうね。いないレア魚。これどっちだろう。これブラックバスっぽいかな。ピラニアかな。これでね、あと1匹釣れたら終わりなんですよね。なんで終わってくれることを祈りながらやっていきましょう。終われ。よし、終わった。ブラックバス。よーし、2分半ぐらい残すな。残してるな。いいね。でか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 です、これは。よし、最後がこれで何なのか。そして4回目の景品は何なのか。見に行きましょうか。ラスト、ピラニアがいいな。金ピカ魚やだな。お、ブラックバス終わったな。景品だ。スリーポイント3。相変わらずスリーポイント3なんだね。あ、ピラニアだ。よかった、ピラニアだったら。なんかね、ピラニアよう出るんだよ。正直言って。ピラニアがね、このレア魚の中でね、めちゃくちゃ俺の中では体感出る魚で。これもピラニアじゃない？いや、これブラックバスかな？わかんねえ。出る魚なんで、めちゃくちゃいいっすよ。しかもね、割と釣りやすいっていう。これは？あ、ブラックバスだね。おい！確かお前も釣りやすいわ。今度こそこれピラニアっぽくね？なんかすっげえ遠くから来たやついるけど、こいつ。ねえ。よし、帰ってください。あんな遠くから来ることあるかってぐらい来たな、遠くから。よっしゃー、さあピラニア釣りましょう。ピラニアは確かにブラックバスよりね、よく暴れますので、なるべくこの低い浅いところでひたすら連打しときましょうか、ね、そうするとあまり暴れなく釣れる。素晴らしい。よし、あと5匹釣りレベル42。 42 素晴らしい。さあ、時間切れか。さあ、9回目終わって、とりあえずピラニアが1匹しか釣れませんでしたね。きつー。よし。まあね、まあまあまあ、でもピラニアってことでよかったかも。さあ、残り5匹頑張りましょうか。今回ブラックバス上振れです。さあ、記念すべき10回目多分。11回目かもしれんけど、多分10回目。あと5匹釣ったら終わりです。頑張りましょうか。ね、5匹、あと今回でピラニア釣るためにどうしたらいいかっていうと、まず、即、ピラニアを引く。来た、来た来た。これピラニア、いやいや、ブラックバス臭いかも。で、だからもう、当たりで、もうマジで、探すことなく、ピラニアを引き続けたらいける。これブラックバスだな、多分。弱いわ。くそー。あ、終わっちゃうー。ダメだったー。くそー。さあ、ピラニア今回で3匹。ね、全部で。今回2匹釣れて。あと6、あと3匹が。今回ね、上振れブラックバスでした。なんで終わったブラックバスがなんで出んだよ。よし、それではね、前人未到11回目いきましょうか。スタミナ消費は22。22。22だったらさすがにやっぱあれだよな。やった方がいいよ、みんな。もう100万回言ってるけど、釣りチャレンジやる人は、スタミナ無限引いてからやるべき。もうやらなくてもいい、むしろもう。本当に。やらなくてもいい。でももうやろう、うん。トロフィー欲しいから俺。トロフィーに囲まれて生活するのが夢なんだ俺。みんなもそんな夢を描こうな、ちゃんと。よし、オッケー。さあ、あと2匹ですね。幸先いいぞ。さあ、ピラニア、これで、5匹目かな。あと1匹。1分であと1匹。
運が良ければいける。運が悪かったら終わり。ねえ。ブラックバスだとまだギリいける。でかいやつだともう終わり。でかいやつマジで時間かかるからすんの。金ピカのやつね。今回2匹ぐらいいたんだよ、金ピカのやつ。1匹だけたかもしんない。1匹逃がしたかもしれない。全然釣れん。え、いないかも。いたかも。これブラックバスかも。ブラックバス。いやもう一旦逃がす、ブラックバスを。ブラックバスを逃がして、ワンチャンリセかけ。ワンチャンリセで、引くしかない。夢を見よう。ないっすか？夢。夢落ちてませんか？夢落ちてますかも。いや、待て待て待て。お前じゃない。頼む、待て待て待て、ほんま待て。お前じゃないんだよ。最悪すぎる。あと1匹です。おい、今のでワンチャンあったのによ。最悪だマジで。さあラスト12回目いきましょうか。さあこれで釣ってパッと終わらせましょう。はい、お疲れ様でした。1時間とたくさん、うん、まあ、言うてあれですね、釣りチャレンジ1時間プラス1時間1時間、うん、1時間数十分だね、多分かかって、スタミナ無限使って、でスタミナ無限出すのに、まあ、1時間ぐらいで1時間で出ればいいけどね、うん、考えるとなかなかえぐいコンテンツかもしれません。やはり釣りチャレンジ1日でやろうとしないでくださいね、皆さんは。もし真面目にやろうと思っている方は、ま、マジでギリギリ3まででいい。あのお魚って服いらなかったら0でいい。みんな頑張ってくれ。でもイカワとフナは楽だからやってもいいかもしれないけど、ね、うん、そこまでやろう、限界はね。そこからはちょっと地獄なんで、ね、頑張りましょうね。さて、あと1ピラニア、いつ釣れるんでしょうか。マジこの魚釣るの時間かかって嫌い。釣りレベルは43までアップ。43。すごいじゃん。43までいったじゃん。今日39だったよね、最初。4も上がるよ。釣りレチャレンジは、釣りレベルが上がる最高のイベントです。ただ、これはブラックバスです。皆様。5分間ピラニア、釣れませんでした。え？ちょっと待って。初ゼロですね。こういう時はあるか。お、やっといたー。これで終わりだわ、みんな。はい。さあ、見てみましょうかね。またトロフィーかな、もらえるのは。もうトロフィーはいらないんだけどね。オッケー。というわけでピラニアゲット。はい、さあこれで戻りましょうか。疲れたかも。さすがに、さすがにちょっと疲れたかも。お、釣ってるな。チャレンジレベル5クリアだ。釣りトロフィーもいらないよ。ねえ、もういいや、帰ろう。釣り残ってるけど。よし。はい、ではこれでちょっと見に行きましょうか。釣り見事トロフィーを獲得した俺たちは、ねえ、釣りトロフィーを飾りに行こうぜ。え、自宅に飾ってたっけ。まあ、ダイダラハウス、あー、あるある、ダイダラハウス。釣りトロフィー、また同じや、見た目も完全同じやね、見た目。ねえ、悲しくなってくるな、みんな。3つ目ゲットです。皆様おめでとうございます。皆さんもね、釣りトロフィー、これが今後もゲットできたらゲットしてみてください。苦しいので多分次はやらないかもしれません。はい、それでは終わりましょうか、皆様ね。さあ今回なんとか、まあね、幸せと集めもできてよかったかなと思いますので、で、まあ満足しました。うん、ね、なんか幸せを集めついでにやるのがいいかもしんないね。はい、それでは終わりましょうか。皆さん、チャンネル登録した方、チャンネル登録、高評価よろしく。また次の動画で、ね、そろそろタイを作れるかな。頑張りましょう。おつぽよ。